ンくんのお姉ちゃん、レイネ役の花江美春です。よろしくお願いします。とにかくめちゃくちゃ面白かったんですよ。っていうのも、こうタイトルにある通り転生貴族っていうので転生するんですけど、最初にね、その前世でこうある事件があって転生して、そこである事実をカインくんは知るんですけど、初っ端でそこでお家で原作を読んでいて、プッ嘘でしょってなりました。なんかそれぐらい結構なんかいろんなことが次々にえっていうことが起こりすぎるんですよ。なのでそこで結構ぶっ飛んでるなんかいろんなことが積み上がっていくみたいな感じで、すごい面白い作品だなって思いました。レイネはですね、カインくんのお姉ちゃんなんですけど、シルフォード家の長女でもあります。とにかくレイネお姉ちゃんはカインくんのことが大好きなんですよ。もうカインくんを愛してやまない、何よりもカインくんが大好きっていうキャラクターで、なんかその様子とかも作品アニメでも存分に出ていると思うんですけれども、レイネちゃんはですね、そうですね、年相応の女の子らしい部分もあって、しっかりした部分もあるんですけど、カインくんといる時だけもうカインくんに夢中みたいな、カインくんビッグラブのブラコン女の子です。はいはい、そうですね、基本的にレイネお姉ちゃんはちゃんとお姉ちゃんなんですよ。ちゃんとしっかりしてて、周りの子だったりにこう誘導とか学校とかでしてたり、しっかりした部分があるんですけど、こうカインくんを目の前にするともう何も見えなくなっちゃうっていう、そこのギャップを皆さんにちゃんと伝えられるように意識しました。はい、そうですね、アフレコの時にカイン役の南條さんとご一緒することが多かったんですけど、南條さんがお隣に座られてて、でそこが土足厳禁のアフレコスタジオだったので、スリッパでみんなアフレコしてたんですけど、私スリッパがすごい苦手で、アフレコの時は必ず脱いで挑んでたんですね。そしたら私の靴下を南條さんが見て、あ、かわいいねそれって言ってくれたんですよ。でそれがもうとにかく嬉しくて、私南條さんと今回初めましてだったので、それがすっごい嬉しくて、そうなんです、これ実は花屋敷で買ったんですこれって言ってでその花屋敷トークになったんですけど、花屋敷のジェットコースターとか乗ったことあるみたいな、あれ最古のジェットコースターらしいよ日本でみたいな話をしてて、なんかすごい楽しかったなっていう思い出です。まあそうですね、もうとにかくこう出てくるキャラクターみんなが可愛いっていうのがもうまず一押しポイントなんですけど、カインくんはちっちゃい時からどんどん成長過程も見れて、もうちっちゃい時のカインくんが本当に天使で、もうアフレコ聞いてたんですけど、っていうなんかもだえる感じになりました。私もそれぐらい本当に可愛くて、みんな赤ちゃんからおじいちゃんまで可愛いっていう、なんかびっくり作品だなって思います。本当におじいちゃんもユーモアがあって、なんかおおらかな感じで、でも面白いところはしっかり面白いみたいな、みんなが本当にキャラクター個性が強い作品なので、きっと皆さんも推しが見つかると思います。